栃木の名店を訪れて美食をめぐる土地めし。宇都宮市の八幡山公園通りに佇む甘味処、甘党の店三好。お店にはいつも多くの女性がひっきりなしに訪れています。昭和26年からですから67年ですね。昔の方多いですね。学生時代から来られた方がもうおばあちゃんになって娘さん連れて、またお孫さん連れてっていう感じになりますよね。このお店の人気の秘密を垣間見ることができるのが、あんみつに使われる黒蜜です。沖縄各地から取り寄せた数種類の黒糖をゆっくりと煮詰めていきます。これを白砂糖を溶かした鍋に移し、煮詰めた後にこして三好の黒蜜を作り上げていきます。器の中に入れられるのは、それぞれ手間をかけて作られた寒天やあん。その上から黒蜜をたっぷりとかけて、長く宇都宮の甘党を引きつけてきたクリームあんみつの完成です。やっぱりその昔の味に馴染んでるお客さんが多いんで、まあ、続いてきたものをその極力そのまま片倉に守ってやっていくって感じになりますよね。甘さが欲しい昼下がり、三好のクリームあんみつでほっと一息いかがでしょうか。